元気ですか、元気があれば何でもできる実況アナウンサーの鍵野隆彦です。今回はですね、炎天乗りの補足です。ですから、まあ、非常にショートになると思いますけれども、炎天乗りというのは何かということです。斉藤先生からのですね、口伝が残ってました。それをお伝えさせていただきたいと思います。ぜひ参考にしてください。それでは行ってみよう。ということでですね、炎天乗りですね、前回その合気道の技法において、炎天乗りと入り身一足ってお話をしたじゃないですか。で、炎天乗りについてですね、周りの者がいろいろアドバイスしてくれて、萩野さんこんな話あったよってことと教えてくれたんですよね。それを今回は皆さんに伝えていきたいと思います。私はほらそんなに炎天乗りっていうのを斉藤先生から聞いてないよってお話をさせていただいたと思うんですけれども、ちゃんと聞いてる者がおりました。まあ、今日ちょっとね、追肥受信班のもとに行ったんですけど、まあ、彼がね教えてくれたんですよね。まあ、あの結論から言うとね、炎天乗りっていうのは、相手を中心に置いて自分が回ることなんですって。相手を中心、だから自分が中心にいて相手を回すことじゃないんですって。自分が中心にいて相手を回すのは炎天乗りとは言わないそうです。あくまでも相手主体なんですよ。相手が中心にいて自分がその周りを回る。相手がいますでしょ。だから自分が回っちゃえばいいですから、ね、自分が例えばね、入り身だけでも自分が回っちゃえばいいです。パッと自分が回るってことです。相手を中心に置いて自分が回る。相手主体なんですよ。じゃあなぜかってことなんですよ。これね、愛機だから。じゃあ愛機は何だってことなんですよね。愛機は何だってことなんですけれども、愛機というのは相手とつながることなんですよ。相手とつながることを愛機というんですね。で、相手をつなげることじゃないんですよ。相手をつなげるんだったら自分が中心にいて、ね、技かけるのもいいんだけど、相手とつながるでしょ。あくまで主体は相手なんですよ。だから相手を中心に置いて自分が回るってことなんですって。これを炎天乗りって言うんですって。で、そこをね、履き違えてしまいますと技も変わってきちゃうそうなんですね。ですからあくまでも自分が回る、相手が主体なんですよ。相手を回すんじゃないですね。相手を回すんじゃない。で、相手をつなげるんじゃないですよ。相手とつながることが愛機だから、炎天乗りっていうのはあくまでも相手主体なんです。相手主体でその周りを自分が回るってことです。だからね、よくほら相手に委ねろでしょ。委ねるっていうのは主体は相手なんですよ。相手が主体だから。で、そこに委ねて、それに応じて自分たちが動けばいいってことですよね。あくまでも自分のところに引っ張り込むと力と力のぶつかり合いであったらおしくらまんじゅうになっちゃうでしょ。これは違うわけですよ。あくまでも主体は相手だから、相手に任せるってことですよね。相手に任せる。だから中心に相手を置いて自分が回っていくってことです。この方がね、エリミ投げでも楽なんですよ。自分が回っちゃえばいいんですから。あくまでも主体は相手に置いて自分が回っちゃえば必然についてくるってことです。これを、回そうとしちゃうと、投げようとしちゃうと、やはりぶつかりが生じちゃうんですね。ですから、その部分、その部分です。今回お話したかったのはそれだけなんですけれども、あくまでも愛機だからね。愛機とは何かですよ。愛機は相手をつなげるんじゃなくて、相手とつながることです。だから主体は相手だから、炎天乗りっていうのは中央にいる相手を中心に置いて自分が回ること、これが炎天乗りなんだそうです。これ聞いて私も納得しました。相手を例えば投げようとしちゃうとどうしてもぶつかりが生じるんですけども、自分が例えばね、まあ、炎天乗りとしまして自分が回っちゃえばすごく楽なんですよ。回そうとしちゃダメなんですね。回そうとしちゃうと圧力が生じる、ぶつかりが生じるんだけど、自分が回っちゃえばいい。だから中心に相手を置くってことですね。あくまでも相手主体、合気道っていうのはあくまでも主体は相手で、それに合わせていけばいい。だから合わせるんですね、ということでした。ですからこれをちょっとまた補足説明とさせていただいて、前回の動画をまた、見ていただければいいんじゃないかなと思います。前回はこれに入り身一足があったわけですよね。ですから相手中心で、相手を中心によって自分が回るという炎天乗りと、あとは入り身一足ですね。入り身一足で入っていくという、
この2つがね、やはりその、まあ、合気道技法においてもですね、中心になる2つの核のようですね。ということでね、今回は簡単なんですけど、その炎天の理の本質、これをご紹介しました。以上でございます。元気ですか？元気があれば何でもできる、元気があれば発信もできます。実況アナウンサー柿野孝彦です。よろしくお願いいたします。バカさー